おはようございます。ヒガです。6月4日木曜日朝の6時です。スタンディングを開始して123日目となりました。天気は晴れです。朝からセミの声が鳴り響いています。暑い毎日が続いています。嬉しいニュースがあります。毎日毎日あります。令和新選組を応援する創価学会関係者がまた一人増えて150人となりました。おめでとうございます。パチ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 。それではコメントを紹介します。6月30日の YouTube のコメントです。146名の令和新選組の支援者の拡大おめでとうございます。私も創価学会員で常日頃から応援しています。比嘉さん、これからも頑張ってください。ありがとうございます。150年目の創価学会員さんです。嬉しいことです。そのような学会員さんが令和新選組を応援すると皆さんが喜んでくれる。皆さんが喜んでる姿を見て創価学会員がやっぱり令和新選組っていいなと入ってきて、そしたらまた喜ぶ。このいい好循環が続いています。皆さんのおかげです。ありがとうございます。私は別に比嘉隆夫沖縄チャンネルという創価学会公明党専門の YouTube を持っています。こちらは令和新選組専門のチャンネルとなっています。令和新選組の専門、私には関係ないと思う創価学会員がいるんではないかと思って、比嘉隆夫という沖縄というチャンネルで創価学会について語る専門のチャンネルを作ってみたところ、一気に先月だけで500名増えました。登録者が500名増えて今900名ぐらいになっています。ありがとうございます。創価学会の方々が比嘉隆夫沖縄チャンネルを見てくれています。見てくれた方が今度は比嘉隆夫またこのチャンネルを見てくれて令和新選組を応援するようになる、いいパターンができたんではないかと思います。比嘉隆夫沖縄チャンネルで解説をしてみて驚いたことはいっぱいありますが、その驚いたことの一つに、創価学会員が消費税廃止の元祖は公明党であることを知らないということです。たまに学会員さんがこう言います。令和新選組は嘘つきだ、できもしないことを平気で言う、消費税廃止などと平気で嘘を言う、できないことを言っている、公明党は違う、社会保障費のためにこれから高齢化社会に対応するためには消費税が必要なんだ、現実的対応するのが公明党なんだ、だから公明党は令和新選組のように消費税廃止などというデタラメなこと、できないことは言わないんだという学会員さんがたまにいます。私が、あのね、消費税廃止の元祖は令和ではないんだよ、公明党なんだよと言うと、嘘つけと言うんです。そんなこと創価学会の幹部は誰も言っていない、公明党の議員も言っていない、政教新聞にも書いていない、あんた嘘つきだと言うんです。比嘉さんは信心が足りないからこんなことを言うんだよ、令和新選組に洗脳されてしまったねと言われます。でもそのような学会員さんが自分で調べていくうちに、あれ、本当だ、本当に1989年消費税 3% 導入の時、公明党は消費税を廃止、
消費税は悪と叫んでいるということに気がつきます。それから徐々にデイは新選組と公明党の政策、これまでの流れを調べていくとどうなるか。その結果が150名の創価学会員がデイは新選組を応援することにつながったと思います。現在、日がたく沖縄チャンネルは900名を超えました。もう少しで1000です。1000を超えると認知度が高まって、一気にアクセス数が増えていきます。アクセス数が増えていけば、さらに令和新選組を応援する創価学会員が増えていくことにつながります。そう思うとワクワクやる気が湧いていきます。それでは、朝のスタンディング行ってきます。